魔法のペンデュラムは誰を私のプレゼンターに選んだのだろう。開始まで誰が来るか秘密なんて胸が高鳴って仕方がないよ。たくインタビューだけでも面倒だったのに、よりにもよってこいつの担当とはな。おや、この声は。はあ、誕生日おめでとうよルーク。めんどくせえからさっさと終わらせるぞ。お祝いの言葉をありがとう。やはりロワ・ドゥ・レオンが私のプレゼンターなんだね。今日はよろしく頼むよ。共に楽しい時間を過ごそうじゃないか。そんな時間になるといいがな。早速本題に入るとしよう。最初の質問は、飛行術は得意ですか不得意ですか？飛行術か。腕前は中の上というところだね。早く飛んだり雲を散らす勢いで上空へかけ一気に降下するといった単純な課題は問題なくこなせるよ。まあそれができりゃ平均以上の成績は取れるな。ああ、けれど個人的にはもっと飛行術の腕を磨きたいと思っているんだ。飛行しながら自在に弓を操れるほどに。へえ、随分な熱の入れようじゃねえか。ウィー、身につければ何かと役に立ちそうな技術だからね。しかしほうきのコントロールと同時に他のことをこなすのは想像以上に難しい。この間もほうきに乗りながら弓矢ではるか遠くのものを射る練習をしていたのだが、狙いを定めた途端にほうきの重心が傾き蛇行してしまってね、危うく落ちかけたんだ。弓を手に思い通り飛べるようになるまではまだ時間がかかりそうだよ。当たり前だろうが。そんな真似やすやすとできるようになったらこっちがたまったもんじゃねえ。そう、難しいね。だからこそ習得できた時は大きな喜びがこの心を満たすことだろう。そうか、早くできるようになるといいな。ありがとう。君の激励を胸にこれからも練習を続けるよ。飛行術の授業といえば自らの技術を研鑽するのはもちろん他の生徒の授業態度も興味深い。要するに他人の飛ぶ様子をじろじろ観察しているわけか。相変わらずいい趣味してるな。飛行術の授業中には思いもよらない発見がたくさんあるからね。例えば普段は落ち着いているのにほうきに乗った途端性格が変わったようにテンションが上がるもの。逆に思い切りが良さそうなのに落ちても怪我をしない高さまでしか決して飛ばず慎重なものといった具合にね。君も今度の飛行術の授業では周囲を観察してみるといい。有意義な時間を過ごせるはずさ。お前がうがった楽しみ方をしてんのはよーく伝わったぜ。私のことを知ってもらえて嬉しいよ。そろそろ次の質問かな。今度は何を聞かれるのかワクワクするね。次の質問だ。得意な授業は何ですか？好きな科目ならばたくさんあるのだけれど一番は美術だね。美術は魔法師に必要なイマジネーションに密接に関係する重要な科目。その授業で一定以上の評価をもらえているのは実に喜ばしいことだ。そうか、俺も飛び上がって喜んでやるよ。よかったな。さて今日の主役を早くパーティー会場に送り出してやらないとな。次の質問は。待ってくれたまえ、ロワ・ドゥ・レオン。ああ、私のためにお気遣いメルシー。でも遠慮なんていらないよ。パーティーでみんなと過ごすのも楽しみだけれど私にとっては君と語らうこの時間も大切なんだ。だから時間は気にせずもっと踏み込んだ質問をしてくれて構わない。例えば特に得意としている芸術の分野は何ですかとか。一口に美術といっても習うジャンルは油彩や彫刻など様々だからね。それはつまりお前がその質問に答えたいってことか？いや、もちろんレオナ君が気になる質問でも構わないよ。さあ何でも聞いておくれ。俺が質問するまで引く気はねえんだな。わかったわかった。誕生日だから特別だ。
特に得意としている芸術の分野は何ですか？よくぞ聞いてくれた。私が最も得意としているもの、それは写実さ。先日もリンゴを模写する授業で先生からよく描けているとお褒めの言葉をいただいたんだ。それも美しさをよく捉えられているとね。ああ、今思い出しても胸が高鳴る。リンゴのまろやかな曲線と光をまとい艶めく様、美しいと感じた特徴を寸分たがわず描こうと努力した甲斐があったよ。へえ、そりゃよかったな。それじゃ次の質問だが。それで何が私をここまで成長させたのか考えてみたのだけれど、本当に好き勝手喋る野郎だな。これまでの経験の中で培われた観察力が功を奏したという結論に達したよ。おかげで今日レオナ君に会った時も君の髪が1ヶ月で 1.3 センチ伸びたことに気づけたしね。やめろ、俺を観察するな。いちいち突っ込むのもバカらしい。回答はもう十分だ。次の質問に移るぞ。やっと最後の質問か。休日の過ごし方を教えてください。だそうだ。休日か。よくするのは観劇と映画やドラマの鑑賞かな。この前の休日も気に入っているドラマを見たんだ。もう100回は鑑賞しているのだけれどね。同じものを何度もとは物好きなことで。ストーリー展開を知った上で改めて鑑賞するのはまた新しい発見があって興味深いものさ。九段のドラマの主役を演じた人物は特に感情表現が豊かでね、繰り返し見たシーンだというのに、彼が笑顔を見せれば私の口元は自然とほころび、彼が涙を流せば私の目の奥は熱くなる。どうして毎回新鮮な感動がこみ上げてくるのか自分でも不思議に思っているよ。けれど心を揺さぶられる経験は何度味わってもいいものだ。俺には理解できねえ感覚だな。作り物の芝居なんかにそこまで心を動かされるもんか。もちろんさ。先日の鑑賞会にはエペル君が参加してくれたんだ。感じた思いをシェアできて、朝から晩まで自分とは異なる見解を聞けて、とても有意義な時間だった。エペル君に声をかけてみてよかった。おかげで満足度の高い休日を過ごせたよ。そういや、エペルがやたら疲れた面でマジフト部の朝練に来たことがあったが、あれは一日中てめえの長話に付き合ったせいだったのかもな。あいつもご苦労なことだ。もしかしてレオナ君も興味を持ってくれたのかい？それなら私と一緒に映画の鑑賞会をしよう。結構だ。遠慮はいらないと言っただろう。そうだな、史実を題材にした作品は君の趣味に合うかもしれない。それじゃあ週末の13時にせっかくだからサバナクローの談話室で鑑賞会を行おうじゃないか。誰がやるか。おい、やんねえからな。ちゃんと聞いてんのか。ああ、きっと楽しい一日になるね。素晴らしいプレゼントをありがとうレオナ君。ようやくインタビューが終わったな。ほら、この無駄に生命力の強そうな花で囲まれたほうきを受け取れ。これはボーテ、まるで花の楽園のようだ。みずみずしい植物が華やかに頬を彩っている。お気に召したようで何よりだ。いつでも楽しそうなお前にぴったりだぜ。嬉しいのは分かったから、さっさとそのほうきを見せびらかしてこいよ。そうだね。ではバースデーロードに向かうとしようか。みんなに祝われる喜びを胸に、いざ華麗に空へ飛び立とう。